奥野康俊氏写真を拡大。アメリカンフットボールの定期戦での悪質なタックルで負傷した関学大の球部、クォーターバックの父で大阪市議の奥。奥野康俊氏、52、が4日、自身のフェイスブックを更新し、未だ公の場に姿を見せていない田中英寿理事長の会見を希望する考えを明かした。奥野氏は、日本大学におかれては、ここまでの社会問題となったことに対して、大学としてのガバナンスについて、代表である田中理事長の記者会見を希望するとともに、第三者委員会は形骸化し、風化させるために、意図的に無駄な時間をかけることなく、公正かつ真摯な調査の上、きちんと事実を解明していただくことを強く望みます、と記述。日大が設置し、勝丸光博弁護士を委員長とする第三者委員会にも事実関係の解明を求めた。奥野氏は1日に日大の加害選手との間で示談が成立したことを Facebook で公表。示談書を公開し、宮川くんが自分の正しい意思を貫ける大人になるよう、彼を応援します、と示していた。